ハローアースノイド。一年戦争で最強の機体に対するネットの反応をお送りするよ。単純にカタログスペックだけで見た場合、一年戦争に出てきたガンダムで一番強いのってアレックスでいいんだよね。最近のガイデンはあんまり知らないから自信ないけど、戦時中ならまあアレックス一択でいいんじゃね。カタログスペックだけならグリプス戦役まで使える。水力が狂ってるんだっけ。水力だけならゼータの2倍近くあるからな。水力だけならガンダムマーク2が8万で、ゼータで11万でアレックスが21万。つまり水力って適当なのでは。地上でもアホみたいな水力で時速 500km とか出るからな。地上で時速 500km とか化け物すぎる。ザクが時速 80km とかだったのに。平地の王者のドムですら最高速度時速 381km だからな。やったらパイロット確実に死ぬだろうけど、トールギスみたいに全力体当たりしたら凄そうだな、アレックス。まあドップが真っ赤で飛べる技術の世界だし、現実でも最高速度の高い戦闘機が強いわけでもないし、そんなもんである。でもハンブラビの水力は多分普通に設定ミス。メッサーラも木星用だから通常空間だと水力やたら高かったような。水力出れば最強としても人間が G に勝てん。アレックスの水力クソ高いのは連邦開発部がニュータイプのことよくわかってなくて、とにかく早きゃいいんだろって、継戦能力など度外視してスラスターモルだけ持った結果と言われてるな。恒星のジオーダのニューガンダムだのシナンジュだのを見てると、むしろ方向性としては間違ってなかったになる気もするのが面白い。方向性だけで見るならそうだね。それを制御する技術は一年戦争相応だから誰も扱えないような代物なんだけど、要はそのやたらと高い機動力と運動性能を人が操縦するのに最適なシステム組めてないだけでもあるから。連邦がニュータイプまだよくわかんない頃に作ったから、ニュータイプの操縦に機体が追いつかないって情報をもとに、とりあえず反応速度限界まで上げてアホほど水力持っただけで、それをうまいこと運用できるかは別問題だしね。アレックスと GP01 とかはスペックが高すぎる。量産を前提としてない試作機だから好き放題できるんよな。ガンダムのカタログスペックは魔境。他に並べそうな一年戦争ガンダムってどれになるんだ。一年戦争中ってなると他は4、5、6号機にリクガン、クシーブルーディスティニーくらいか。ベイルライダーはガンダムじゃありません。は通るかって気持ちがちょっとある。まあ真面目にジムとガンダムの狭間みてえなやつだし、ベイルライダーは普通の人間が乗ったら加速で死ぬくらい速いからな。最高性能だとは思うけど、頑丈さ全振りした強化人間じゃないと乗れないし。ちょっと待って、ベイルライダーって片スペなら RX78 によりすごいの。ベイルライダーは5号、6号をさらに強化したような感じ。あと加速すごくしてゼロシステムみたいな予測装置乗せてる。まずカタログスペックだけならガンダムは思いっきり高性能ってわけでもないんだ。そもそも片スペならベース機のジムスナイパー2に抜かれてるので、ガンダムはルナチタがすごかったんじゃないかな。ザクバズーカ顔面に何度も受けても大丈夫だったりするし。最強の防御カッコルナチタ装甲と最強の攻撃カッコビーム兵器があったからこそ、アムロがあそこまで成長できたのはあるよね。ガンダムは序盤のザクグフドム相手なら単純に性能で優位取れて、後半はパイロット補正で格上相手にも強いという期待なんだ。カタログスペックで全てが決まるなら、そもそもガンダムはジオングに勝てねえ。ジオングのジェネレーター出力はガンダムの7倍近くあるからね。それくらいないとあのビーム量撃てないもんな。強さの方向性が違うけど、メガビームランチャーを安定運用できるなら4号機あたりも強いことになるんじゃない。4号機のはむしろ当時の技術じゃ爆発するって、前置きがないと存在が許されないレベルの無法ランチャーすぎる。艦隊丸ごとぶった切りできるビームランチャーなんて大抵の時代で許されない気はする。確かマドロックもかなりのスペックしてたはず。アレックスと違って水力振り切りとかやってないからいまいちパッとしないけど、マドロックは媒体によって状況が変わりすぎてカタログスペック発揮した気がしない。サンボルじゃない方のフルアーマーガンダムってどうなん。機体が超強いっていうより凡庸なやつが
リスクを減らすための装備なイメージ。アレックスを従前に使えるパイロットがいたら、一年戦争は無敵じゃないかな。アレックスはなんかガンダム乗ってる、ニュータイプってやつがすごいらしいから、漏れるだけスペック持っちゃえってやつだしね。よくそんなの潰せたな、バーニー。トラップ仕掛けまくったからね。機体性能が良くても、パイロットがそれを使いこなせないので、ただクリス自身もパイロットとしては、十分に強いはずなんだけどね。速度と反応が良すぎて、ニュータイプ以外じゃまともに扱えないモビルスーツって代物だからな。暴れうますぎるだろ。アクセル踏むのもミリ単位で調整がいるとか、そんな感覚なんだろうかね。マウスの感度設定を最大にしたような操縦性。わかりやすい説明をできる男だな、貴様。寝た状態で推移って動くのも、アクセル踏み加減間違えたらすっ飛んでいきそう。ポケセンの漫画で、テストパイロットがペダル踏み込んだら、天井ぶち破って飛んでいってしまった。感度3000倍ガンダムだな。反応速度はゼータの時代でも過敏すぎるくらいだったので、オーガスタで実験危険強化人間用訓練機に。ジムドミナンスとか出てくる、漫画版のブルー2号機と3号機は、ボディが4号機5号機のデータ使った、オーガスタ犬の心臓になったがどれほどの性能なんだろう。ハデス抜きペールライダーぐらいじゃね。RX80、一体何者なんだ。妨害なかったらアレックスは届くわ。ピクシーは届くわ。でアムロナに乗ればいいんだ。最初の予定通りにジャグローで決戦だったら、アムロの乗ったアレックスと、ピクシーの両方がジオンに牙を向けてた可能性はある。アムロはアレックスとかは仲間に譲って、自分は堅くなにガンダムに乗りそう。ワイは普通にガンダムはセイラさんか、スレッガーさんあたりに譲りそうな気もしないでもない。というかピクシーは陸戦機だから必要なくなるし、アレックスはそもそも妨害なくても間に合わないから。ちょっと側頭部と左肩が焦げた程度で、余裕のラストシューティングするアレックスいいよね。ところでどうやって脱出するの？機体がほぼ無事なので、そのままアレックスごと脱出するよね。まああの状態でラストシューティング観光できるなら、ジオングヘッドの悪あがきも普通に避けて終わるよな。まず降りてオート攻撃をする必要がないからね。アレックス来てたら最後アンテナどころか、頭直撃してたんだろうなジオング。相手が足つきのジオングになるだろうから、単純に同じ結果になるとは言い切れない。アレックスの推力がすごいのは両足に大型ブースター ×6 と、大型ランドセルの大型スラスター ×2 と、おまけでシリスラスター ×2 もあるからね。推力が高いってことは加速がめちゃくちゃってことで、その他の反応もかなり敏感で、ピーキーな設定されてることもあってこいつを使いこなせるの、文字通りアムロしかいないんだよな。それにしても短期間でこいつを用意できる連邦って、やっぱおかしいわ。